して手を打っていくということです。ちょっとこれをお見せすると、トップスピードでいっても、さっきは柔らかく。はい、こんにちは、中川です。今回はですね、試合の中でよくある、フィンガーロールのシュートですね。これがですね、なかなかうまく、確率高く決めることができませんというご相談をよくいただきます。そういったケースをですね、ちょっと今日はピックアップして、何を意識して正確にシュートを狙っていけばいいか、これについて、ご説明していきたいと思います。で、よくあるのが、まあ、このように1対1を仕掛けるんですが、そこからブロックをかわそうとして、はい、今のような形ですね。ちょっともうスピードに乗ってるあまり、その勢いのままボールを強くボードに預けてしまって、そして今のようにちょっとリングから嫌われてしまう、こういったケースを往々にしてあると思います。でこれはですね、私もよくしてました。もう本当に目の前のディフェンスのこの関門を突破することに集中しすぎて、もうボールがですね、二の次でこう強く跳ねてしまったり、正確にボールを送り届けることができなかったりということがありました。でこれ意識したいのは、まあ、一つはしっかり練習していくことなんですが、何を意識して練習すればいいかというと、これ相手を突破している時の体の動きは結構もう前のめりで、まあ、言ってしまうとドタドタしている状態です。でその勢いをそのままボールでドタドタやっちゃうと、ボールもそのまま勢いを持ってバーンという形で、ボードに強く当たってしまってリングに蹴られてしまいます。何を意識するかというと、体とかはしっかり相手と戦っているので、こういう感じです。ギアは上がっています。ただ手先はしっかり柔らかくですね、この振動っていうのを手先にまで伝播させないってことを、両方の軸を持ちながら意識して打っていくってことです。ちょっとこれをお見せすると、トップスピードでいっても手先は柔らかく、はい、手先はそのままの勢いでいくんじゃなくて、フィンガーロールでですね、柔らかく置いていくイメージです。体はハード、手先はソフト、まあ、言葉にするとそういった形なんですが、これをしっかりですね、その場でもいいので慣らしていくと、かなりイメージがつかめるようになってきます。ちょっと今のポイント意識して、中学生の会にですね、もう一度トライしていただきます。お願いします。行きましょう。はい、少し優しくなりましたね。ただちょっとスピードが落ちたように思いますので、ドリブル1回でちょっと今の思いっきり突っ込んでもらっていいですか。思いっきり、はい、グッドです。今のはナイスショー。今のはいい調節ができてたと思います。あのようにですね、体はハードに動くけど手先はしっかりソフトに、最後まで雑にならず、しっかりボールを置いていく意識で、こういった実践で使うシュートは、ぜひ練習されてみてください。これも反復していくことで必ず身についていくようになりますので、同じような問題でですね、つまずかれているあなたは、このドリル、ぜひ実践されてみてください。はい、今回はですね、シュートフィニッシュでつまずきがちなポイント改善策ということでお伝えさせていただきました。でこれとはまた別のですね、より実践的な相手をドリブルで出し抜いていく、そんなワンオンワンのドリブルテクニック、これを今4つほどですね、プレゼントさせていただいております。でそのプレゼント動画がもう日本全国3万5000人以上の方にご覧いただきまして、試合でかなりうまくいった、スコアにつながったということで、大好評いただいております。でそのプレゼントがあなたにもぜひゲットしてほしいのですが、この動画の概要欄、説明欄からゲットできるようになっておりますので、ぜひご登録いただいて、あなたの大切なゲームでお役立てください。それでは今日もこの動画をご覧いただきましてありがとうございました。